よ、じゃ、ベルセルクの話します。はいよ今回は、鷹の段とは何だったのか、その残ってる意味について考えたい。前の続きいいかな？別に前のは見なくてもいいです。とにかく、鷹の段は、もうない。ここだけ押さえてや大丈夫。はい。食とは、鷹の段の終わりとは何だったのか、これが整理できてないんだよね。突然すぎで、わけわからなすぎたぜ。ガッツたちはその意味を考え続けている。ここから始めます。はい。まず食の直後、殺された団員たちはみんな地獄行き。この渦、な。楽園がある限りガッツとキャスカもいずれは、ね。加えて楽園の効果で悪霊や使徒が寄ってくる。食によってガッツが生きる世界は変わってしまったのです。ここ辛い。鷹の団元団員の生き残りは3名。彼らは自分を規定していた集団が壊滅したことを前提に生きていかなきゃいけない。重すぎるんだぜ。キャスカは八境島の子供を出産、エレーンになる。鷹の団に全部かけてたから、ダメージでかいんだぜ。グリフィスの剣になる、鷹の団を守る。彼女の生きる指針は完全に破綻したからね。エレーンになったのも心を守るため、なのでしょう。キャスカ。そんでリッケルと、食に参加してないんで何が起きたのか分かっていない。巻き込まれなかったのは良かったけど、な。五道の弟子っぽい感じになり、鎮魂を続ける。一番前向き、かも。そんで主人公のガッツ。ガッツは左手と右目を失い、鷹の団が終わってしまったことを理解しながら、それを認めるわけにもいかない。複雑なんだぜ。憎しみに焼かれるまま、大砲を仕込んだ義手とクソでかい剣を持って、顔色の悪い奴らへの復讐の旅に出る。ガッツの性格的に当然だけどさ、良かったのかなこれで。なんとも言えないねー。でも、リッケルとの疑問には、明確にノーです。行くしかなかったんだよ。かもな。ガッツは各地で使徒を葬っていく。ボロボロで、おいたわしい。フェムと、ことグリフィスに会ったりもしましたね。取るに足らない存在だ、とか言われてたぜ。実際取るに足らないからねー。ぐぬぬ。グリフィスに復讐するというのは、不可能に挑むのと同義です。絶望的すぎる。そしてもう一つ、ガッツにはやることがある。キャスカだろ？そう、やっぱキャスカ守んないとダメなんだよ。ガッツは復讐か守るか、常に選択しなきゃいけない。難儀だぜ。対象はどちらも、元鷹の団。逃れられない。ガッツにとって、鷹の団の意味は引き裂かれてるんだね。転機が訪れます。12風。これによって少なくとも撃つように、グリフィスは権限しました。あの子がよりしろなんだよな。まあガッツが不可能に挑む状況は、1ミリも変わってないように見えますが、やっぱ絶望なのか。そして剣の丘に鷹の団の生き残りが集結する。よく面出せたなこの野郎。鷹の団について、話し合いが始まる。まずガッツ、剣の塚に手をかけ、グリフィスに問いかけます。そして止めに入ったリッケルと、もっと早く振りほどくこともできたでしょう。切りたくない。ガッツの問いを私なりに補足すると、あいつらはあんなわけのわからない理不尽な扱いを受けるべきだったのか。そんなわけねえぜ。鷹の団の価値と尊厳を聞いてんだよ。グリフィスにとって俺は何だった？キャスカはみんなはここをちゃんと詰めなきゃ。ガッツは納得できないと思うんだわ。そら聞きたいぜ。グリフィスをぶった切るにせよ。この問いを曖昧なままにはしておけないはずです。グリフィス、答えてはいるぜ。そうだね。でもこれじゃないでしょ。正面から答えてない。そしてこう。鷹の団終わったこと認めていないのかこれ。そうなのよこいつは続きやってるつもりなんだよ。皆殺しにしたくせに。そして、グリフィスに突っ込むガッツ。このやりとりによって逆に、ガッツは変わってしまったこと、つまり鷹の団の終わりを受け入れたのだと思います。かもな。あと、お前だけは、って価値がガッツにはあった。ガッツだけか。自分の価値についてガッツはちょっとスッキリしちゃってるのかもしれないね。でも、他のみんなは聞いても答えないからねこの鷹野郎。ぐぬぬ。グリフィスは去り、鷹の団の生き残り会議は終わります。すっきりしないぜ。戦いもあったんで現場はこんな感じです。洞窟壊れちゃったんだぜ。ねえ関係ない奴が暴れたせいでねえ。ガッツはキャスカの安全のため、妖精島を目指すことにする。復讐の旅はおしまいか。まあそうなんだけど、破壊願望の獣がガッツの中にいる。復讐か守るか、選択は続いている。いっつもギリギリだな。で他のキャラを見ると、こんなシーンもありました。ニエなのにかばうんだぜ。キャスカはグリフィスに触れようとするんだよね。キャスカ、やっぱまだ。それとリッケルと、彼はここでガッツから食について聞かされる。連れて行って俺だって鷹の、と言いますが、ガッツは却下。グリフィスを憎めないんだぜ。エリカもいるしねー。みんな、選ばなきゃいけないんだな。この剣の丘で、キャスカを除く鷹の団の生き残りたちはそれぞれのスタンスを整理し、戸惑いの期間を終えた、と言えるかもしれない。一歩進んだのか？
そんで高野郎。この野郎。彼はもう一回集団を作りますね。新生高野だ。マリサちゃん。紛らわしいから呼び方変えましょう。紛らわしいから。モンスターいっぱいいるから。本的な感じでパチモンって。紛らわしいからじゃないね。パチモンは夢の続きの形なのでしょう。そして超強い人の集団であり、本能でグリフィスに絶対服従。反則だぜ。さらに国家と宗教の両方から承認を得る。ずるい。ほとんどの人間たちも従うしかない。強制によって結びつき、やる気もあって圧倒的な暴力と権威を備えたチート軍団。なんでもありかよ。でこれ反省を生かしてるようにも見えるんだよね。高野団にあった弱点が消えてる。まあ確かに、成り上がりの摩擦やらすれ違いやらは起きないぜ。そう、そして中でも最大の問題だった。団長へ全てが一極集中する構造。いやそこは一緒じゃん。パチモンもグリフィスありきだぜ。構造は一緒だけど、団長が人間やめちゃったんよね。どんな負荷でもへっちゃらです。解決済みです。パワー系の解決。グリフィスは文字通り次元が違う存在になり、昔みたいな笑顔やビビりやテンパり、逡巡も一切ない。能力も感情も、まさしく、絶対者。特訓してっけどな。これは赤子のだから違うからそういうんじゃない。これも赤子のだから赤子がママパパ慕ってるだけだし、本当は心得てくれてるからなあ揺らいでるように見えるぜ。それはそうね。そうなのかよ。でもパチモンではおすまし顔。幹部みんなゴリゴリに強いし、可愛いとかカスとか、役に立つのかよくわからん奴はいない。なんだよいた方がいいだろ。パチモンは、より純化されたグリフィスのための装置に見えます。完璧でギラギラしてる。目に痛いんだぜ。まあグリフィスが自力で作ったというより、与えられたものなんだけど。そんなの面白くねえし。だよねグリフィスつまんなそうに見えるよね。だぜ。でも仮につまんねってなっててもやめられないよね。犠牲が乗ってますから、途中でやめたら何のための犠牲かわからない。団長は降りられないのか。今度は、完璧に、やる、的な感じに見えますね。中身全然違うのに、こんなんで満足かよ。そんでファルコニアを訪れたリッケルと、巨大な建築物や人々の活気に圧倒されます。全部がすごいんだぜ。そしてロクスのネットリツアーに参加。ネットリ。案内されたのはまんまでん。リッケルとは、グリフィスが、職で何をしたのか、ここで実感を持って受け止めたのだと思います。化け物が当たり前にいるんだぜ。ロクスの説明はまだ続く。人同士争う必要がない。死を恐れることもない。下道の者にすら居場所がある。峻烈なる理想郷。それが、ファルコニア。高野団時代とスケール違いすぎる。そして再びの再会。同じ夢を見るのか。テグリフィスの言葉にビンタ。よっしゃー、来たー。リッケルトからしたら、白い鷹と光の鷹は別物。そら全然違えんだぜー。こんなの鷹の団じゃない。テグリフィスの顔面にぶちかましたんだねー。ナイスー。そして、避けることもできただろうに無言で受ける鷹野郎。これもやっぱそれだけ、じゃない証拠だと思うんよね。受け止めはしたな。とにかく、鷹野団の元団員、リッケルトは決別を選んだ。もう全然可愛くないよねー。たくましいぜ。ただねこれで終わりじゃなくて、グリフィスの裏切りについては、鷹野団として、型をつけるべき、だと私は思うんですよ。型って何よ。団員側はグリフィスをどう思ってるのか、意見を言わなきゃダメじゃん。リッケルトのビンタが答えじゃねえの。これは、リッケルト個人が、お前昔とちげえんだよ、って言ったわけ。いいじゃん、十分だぜ。いやこれじゃ足りないね。職の評価が残ってる。職。リッケルト参加してないでしょ。まあ、そうだけど。そんでよく考えるとさ、ガッツが団員面するのもなんか違うよね。何がちげえってんだよ。これ、ジュドーが言ってたじゃん。コルカスもそんなの言ってたな。鷹野団ってくくりで見るとやっぱガッツは中途半端なんだよ。まあ、抜けた人間ってのはそうだぜ。つまり、リッケルトもガッツも、団員を代表する資格を持ってない。代表する資格って、そんなの誰も。キェスカが大事だと思うんよ。キェスカ？ちょっと振り返ってみると、彼女は鷹野団のまとめ役でした。全部かけてたんだぜ。そしてグリフィスの弱さを知っていて、暫定リーダーもやってた。利益も理想も消えた中で鷹野団まとめてたのキェスカだから、頑張ってた。さらに職、ジュドーやスピンが、今はお前が大将なんだ。生き残れ、つって団を託した存在です。キェスカが生きてんのはこいつらのおかげでもある。かっこよかったぜ。つまりこれさ、キェスカの存在自体が、団員たちの意志の証拠、なの。鷹野団はグリフィスのものってだけじゃなく、団員たちのものでもあった、とキェスカが体現してる。象徴ってことか？もう何も言えない奴らに代わって、彼女だけが団員の総意を語れるし、語るべき、だと私は考えます。記憶も戻ったし、確かにキェスカの話聞きたいけどさ、でも本人の被害だけでも大変なのに、他の奴らもしょえってさ、やっぱかわいそうな気もするぜ。まあそうなんだけど、資格とか置いといてキャラの関係を見ても、他にいないんだよね。例えばガッツやリッケルトが団員代表、つっ
ったら、コルカス絶対文句言うじゃん。ガッツには絶対言うな。リッケルとも舐め腐ってるでしょこれ。ビンタしちゃえビンタ。でもそんなコルカスでも、キャスカの言うことなら聞く。聞かされてたぜ。みんなが納得するのって彼女しかいないと思うんよ。みんなコルカスな。キャスカは団員の代表として、そして人格を破壊されるほどの被害を受けた一人として、グリフィスの裏切りをどう評価し、何を言い、何をするのか、どう思ってんのかな。キャスカの答えは、ベルセルクのこれまでと今後を左右するはず。重みはあるぜ。ただねまだ話を聞く体制すら整ってないんよね今最新話のあたりでも、キャスカは相変わらず不遇で、ガッツと対面することすらできず、ガッツさん。その上タカ野郎にさらわれちゃって、ガッツさん。楽園あるのに人がうようよいるファルコニアに頭バグらされて閉じ込められている。やっぱ扱いひどすぎるんだぜ。とにかく助け出してもらわないと。へこんでる場合かよという感じでですね、タカノ団とは何だったのかって話は全然終わってないんですよ。戻っちゃったぜ。現在ファンタジアではグリフィスとパチモンによる人類の一元化が絶賛進行中です。絶賛してねえぜ。いやしてんだよほら。してたわ。ファルコニアの人々は目の前で奇跡ばっか見て、グリフィスを崇拝している。そら熱狂するぜ。パチモンは人類の希望のように見えている。ファンタジア自作自演なのに。そんなのみんな知らないからねタカノ団の内情も職も、人々は知らない。なーんも知らねえんだぜ。そしてパチモンはタカノ団って名前の意味を変えていく。決定的なのはソーニャのこのセリフ。そうにゃな彼女によればグリフィスと共にあるのがタカノ団。実際パチモンに救われてっからな。だよねソーニャ視点では正論。この正論に沿ってパチモンはクシャーンと戦い隔離世の生物を討伐していく。タカノ団の名前はどんどんでかく神々しいものになっていく。タカノ団を裏切った団長とタカノ団を食い散らかした化け物どもがタカノ団を上書きしているわけよ。冒涜してる。この流れにそんなのじゃない停止を示すのがガッツの復讐であり、リッケルとのビンタであり、キャスカの存在なの。異議申し立てだぜ。この3人が違うって主張する限り、パチモン神話には穴が開いたまま、完璧じゃないんだぜ。そうそうでも、だったら排除しちゃえばいい。なんでガッツたちぶっ殺さないのって話ね。憶測ですけど、グリフィスからすれば過去を知っている生き残りにこそ分からせるって感じなんじゃないかね。殺すより屈服させる方がより完璧よね。ド S の発想。言い方を変えれば認めてほしいんじゃないかな。あんなことしといて。あんなことしても受け入れるって究極の証人じゃん。そんな。ありえねえぜ。いやないとは言い切れないんじゃないかな。キャスカ。3人がグリフィスを認めざるを得なくなった時、つまりパチモン神話に飲まれてしまった時、職の正当化は完成し、パチモンは本物になってしまうのかもしれない。そんなのやだ。とちょっと妄想も語りましたが、タカノ団の壊滅は過去の出来事だけど、その意味についてはまだ係争中。なので本動画の結論としては、タカノ団とは何だったのかがわかるのは、ベルセルクが終わる時かもしれない。ってことにしましょう。生き残りみんな頑張って。団長も頑張れってこいつは自重して。ということで以上、今回はベルセルク、タカノ団の意味をめぐる戦いについて語りました。さよなら、バイ。